今回はガモを氏里にまつわるお話です。氏里は幕主的に上司になってほしい部署ナンバーワンのお方です。戦においては常に自ら先頭に立ち、若もでき、茶道においては千の利休の皇帝七人の筆頭に数えられています。部下に対しては時に厳しく時に優しくと、上司の理想を具現化したかのようなお方です。探しても探してもネガティブな話はほとんど出てきません。そんなお方なので張り切って紹介させていただきます。ガモ家は超名門の家柄で、藤原の秀里の後裔とも、古代の名族ガモ稲城の末裔とも言われているようです。ウィキ先生によれば、始祖が天津彦根の御事とあり、神話の話が出てくるほどでした。氏里は近江の大名六角氏の重臣ガモ片秀の三男として誕生、幼名は鶴千代といい、幼い頃から才気あふれる人物だったようです。というのは、織田信長が六角氏を攻めた時に、片秀は鶴千代を人質に出して信長に心中するのですが、鶴千代を見た信長は一目で惚れ込み、私の婿にしようということで信長の婿になったとか。もとい、信長の次女の婿になりました。出会ってわずか1年での結婚ですから、信長の期待のほどが伺えます。この結婚の半年前には、信長が烏帽子親となり元服、名前を中三郎康秀と改めます。ただこの動画では後年の氏里の名で呼ばせていただきます。初陣は14歳で岡和城の戦いでした。申し訳ありませぬ、戦場にて若様を見失いました。何、草の根を分けても探し出せ。若様、敵の首級をあげました。おお、氏里。その翌年には柴田勝家の与力となり、朝倉攻めで活躍。5510国の領地が稼働されています。その後、主な信長の戦にはほとんど参加をして武功を挙げています。氏里の戦は自ら先頭に立つスタイルだったようです。これは氏里の心情でもあり、氏里は新しい家臣を召し抱えると必ず、戦場では我が軍の金の兜の侍がいつも一番に乗り出すから、そやつに
遅れぬように頑張れと言っていたとも。この銀の兜の侍はもちろん藤里本人のことです。そして藤里が万人に愛されるエピソードが蒲生風呂です。駆け出しの頃の藤里は家臣に出す報酬がなかったので、その代わりに自宅に家臣を呼んで酒や食事の接待をし、自ら風呂の火を焚き、体をすすで真っ黒にしながら湯を沸かして接待したとのこと。いい湯です。蒲生家の家臣はこの蒲生風呂を地層になるべく励んだとも。うぷ主も蒲生風呂に入りたい。申し訳ないが、次が大勢待っておるでの。